車来た。やっぱあちらから来られると、あちらから来られると。普通に俺さ、大宮の看板にちょっとスナップしたいんだよ。スナップ。さん邪魔だな。これで改装まで行ったらどうする？あいつは逆にレア。昨日は終了。大体。最高。